エアコンいらず、見るだけで涼しくなる映画たち5000。第5位、ミッドサマー。真昼の明るさ×狂気の対比が新感覚。音や色彩でじわじわ心が削られる。文化と人間関係の崩壊が恐怖に変わる。第4位、ビジット。おばあちゃんとおじいちゃんが怖すぎる。一見普通の不気味さがじわじわくる。最後の衝撃で鳥肌確定。第3位、イット。ピエロが怖すぎる。王道ホラー演出。子供視点のノスタルジー×恐怖。単なる化け物じゃない。心の闇にも迫る。第2位、クワイエット、プレイス。即死極限の緊張感。セリフが少ないわけ。五感で族。家族愛とのギャップが切ない。第1位、ゲット、アウト。差別×洗脳の心理スリラー。日常の裏に潜む恐怖がリアル。衝撃の展開とラストのカタルシス感。